の一撃に可能。
私の前。しまった。間にこれでもう船は手に入らないよ。歩いてくる頃には全ては終わってるはずだよ。とんだ無駄足だったね。これも修行の賜物よな。
これでもっといろんなことができるぞ。エルヴィン、もっとオイラを頼ってよ。